はい、はい、それではチャーシュー第2弾、ある、なんて肉屋のマスターからの、まあそういう提言がありまして、まあそれについて一つまた前回と違った仕上がりに持っていこうと思いますね。これは肩ロース、オランダ産ですって。オランダ産の三元豚で、薬味は、生姜とネギの青い部分、醤油ですよね。でこれ全然関係ないけど、フィジョア、あ、すごく香りのいい、フルーツです。では早速やっていきましょう。鍋を熱々にしまして、やっぱり表面焼いてった方がいいのかなと思います。もう丸っきり焼かないで煮るっていうね、まあ、そんなレシピもありますけども、はい、で香ばしく焼き色をつけていきましょう。紐で縛ったりっていうのももうしないです。塩コショウしないです。油でもうただただ香ばしい焼き色をつけていく感じ。まだまだいきましょう。はい、こういい色がついてくるとね、もう香りももちろんあれですけども、でこう結構煮ていきますけど、煮上がった時の仕上がりがやっぱりなんか何も、焼いてないお肉とまた違いますよね。まあどちらもいいところあると思います。どうしよう、もうここまで来ましたよ。だんだんこの油もにじみ出てきますから、余分な油、まあ、こんな風に取っちゃいましょう。でもうこの鍋一つでもう仕上げちゃいますので、ここで醤油だーっと。でこれ量なんですけど、肉が浸る、完全に浸る容量の3分の1の醤油、これです。肉が完全に浸るところを1とした3分の1の醤油、そしてこれ3分の1のこれは酒です、ね、でこれで足して3分の2になりましたでしょう、はい、で残りの3分の1これ水、で完全に浸るように3分の1でもね、もうすごい簡単ですよね、はい、でここから沸かしていきます。で沸かしていくの一緒に香り付け、生姜とネギの青いところ、はい、香り良くなりますよ。誰が考えたのか、もうしっかりこれでね、本当にいい香りつきますもんね。それで、落とし蓋、はい、でこの落とし蓋でしっかりとこう肉にこう味が含んでいくようにしていきます。中心に穴開けてます。もう周りからこう吹きこぼれない、まあ、一つのあれだと思います。はい、でタイマーは35分、はい、ではスタートしましょう。35分経ったら折り返しでまた35分で、結局1時間10分、10分から15分というところです。どうでしょう、
ちょうど1時間10分経ったところです。はい、そうしましたら、ここから粗熱を取っていくんですけども、で、まあ、粗熱取ってる間にまたお肉にこうしっかりと味が乗るようにこうキッチンペーパー、こういう感じです。で、電気を切りまして、余分にずらして置いておきましょう。はい、それではこの状態でしばらくです。楽しみですね。はい、粗熱取れました。で、どういう状態かと言いますと、まあ、その温度が下がっている行く工程でまたね、肉にこう味が入るわけなんですけども、もうまた一つ色濃く仕上がったんじゃないでしょうか。あ、ちなみにこれ煮汁がひたひたになってますけど、煮てる最中にやっぱり目減れしていくわけですよね。まあ、その度に水を足していくわけなんですけども、常にその3分の1状態っていうのをキープしてる感じです。はい、網に上がりました。エアーズロックのようにそびえ立ってます。はい、それではカットです。カット紐たこ糸縛らなかったですけどね、もう全然楽勝で切っていけますんで、はい、こういう断面。で、今回その冒頭にも言いましたけど、まあ、ある肉屋のマスターの、まあ、助言というかアドバイスというか、まあ、そのマスターの好みがっていうところなんですが、まあ、程よい噛み応えがあるチャーシューがいいんだっていう。はい、できました。こういう感じ。なるほど、柔らかいのがチャーシューっていうわけではないんだなっていう。まあそりゃそうですよね。チャーシューにもいろいろあると思います。まあ、ありやかないチャーシューですとかね。まあ、今日焼いてご用意しましたけど、こういう噛み応え。おつまみチャーシュー。で、またこれは粗熱取った状態で、まあ、食べてますけども、またラーメンに乗せたり、レンチンしたりでね、温めるとまた柔らかくなりますね。いいですよ。もう本当に味よく仕上がってます。はい、それでは第2弾こういう感じでした。